よろしくお願いします。北丸さんがこの時間クリップしたニュースをご紹介します。アメリカで今話題沸騰中なのが、こうして炊けばお米のカロリーは半減するというお米の炊き方。お米というとダイエットの天敵とも言われ、炭水化物抜きダイエットという言葉もあるくらいです。しかしある研究で、お米と一緒にあるものを入れるとカロリーがおよそ 60% も減らすことができたということで、全米で話題になっています。そのあるものとは。それは北丸さん何ですか？あのね、結局ココナッツオイルっていう風に言ってるんですけど、まあ、言ってみればまあオイル何でもいいんじゃないかと思うんだけども、うん、これスリランカの研究なんですよ。だからスリランカの研究者の研究なんで、スリランカで一番一般的なオイルっていうのはココナッツオイルなんで、それでこのココナッツオイルで研究した結果なんですけどね、これ何かというとですね、さっきもおっしゃってたように炭水化物抜きダイエット、うん、カーボダイエットって言うんですけど、うん、結局ご飯が一番太るんですよね、うん、炭水化物がグルコースに変わって、グルコースから脂質に変わって体に蓄積されるもんですから、普通例えば油がいい、なんだかんだって言うけど油はスルーしちゃうわけですよ、うん、それからタンパク質にお肉が太るとか言ってもお肉は実は太んなくて、うん、結局何かというとご飯、いわゆるタンパク質が一番太るんですよね。炭水化物ごめんなさい、はい、炭水化物がね。それで炭水化物は何かというと、いわゆるスターチですよね、でんぷん質、うん、つまり、そのでんぷんには2つあって、ダイジェスティブスターチと、つまり消化されるスターチとレジスタンススターチっていうのがあるんだって、うんうん、このレジスタンスってのは消化に抵抗するでんぷん質、それが結局それを作れば食べても小腸をスルーして大腸まですぐ行っちゃうと、うん、まるで食物繊維みたいなスターチに変わるんだよっていうのは昔から分かっていたんです、うん、それで今まではどうするかというと、冷や飯食べると消化されづらい、つまりでんぷん質はやっぱり温度によって変わりますんで、その冷や飯ダイエットっていうのもあって、冷や飯のまま納豆と一緒に食べたりなんかすると少しは全然カロリーの摂取量が違ってくるよっていう風な話が出ているんだけれども、その実質のカロリー、体内で、そうそう、体内で吸収されるカロリーが減るってことですか？そうなんです。それで結局どうするかというと、カップ1杯の、お米、カップ1杯のお米に、小さじ2杯、つまりカップ半杯だと小さじ1杯だよね、うん、そのやつをココナッツオイルをまずお湯、つまり、ご飯炊くときに水入れますでしょ、うん、それ沸騰させたところにココナッツオイルを入れるんです。つまり、カップ1杯について小さじ2杯、うん、そこにカップ1杯、つまり1合ですね、1合というかカップっていうと、英語だとです、アメリカだと 250cc なんで、日本でいう 180cc よりもちょっと多いんだけれども、そうですね、ちょっと入れてそれで炊くんですって、うん、炊いたやつを結局水がなくなるまで20分からね、20分間ぐらい強火で炊くでしょ、はい、炊き終わった時にその後冷ますんですよ、またさらに、うん、そして冷まして、どうしてかというと、なんていうんですか、そのレジスタンススターチを作るにはその 4度から5度というちょうど冷蔵庫と一緒ぐらいの温度がちょうどいいん で、うん、で冷まして12時間置くっていうんだよね、うん、でそれをね、置いたやつを再び温めて食べても大丈夫ですよ、ここが違うんです。つまり何かというと、炊いてる間にそのココナッツオイルのオイルがですね、そのでんぷんのその分子の中に入り込んで、うん、それで結局その構造を変性させてしまって、うん、温めてもレジスタンススターチがダイジェスティブスターチに変わらなくなると。だから温めても食べても今度はそのままする、いや小腸で半分ぐらいしか吸収されませんよっていう話なんです。それを、まあ、でもココナッツオイル今あれでしょ、日本でも随分なんか流行ってますね、モデルさんとか芸能人の方とか。この間スーパーに行ったらなんかココナッツオイル今話題のっていう2000いくらで売ってましたよ、なんかこのジャーに入ってるやつ。こういうことで流行ってるんじゃなくて、もうすでに、はい、もうすでになんかこの間から、うん、あ、そう、うん、でもまだこのニュースはあれだよね、ココナッツオイルには追い風だよね。そうですね、ね、でもココナッツオイルじゃなくてもおそらくいいのオリーブオイルでもいいんじゃないかなと思うんですけど、まあ、でもそれでも実際問題として僕まだ実践してないので、味はどうなんだろう ね、味は気になるな。でも小さじ1杯分ぐらいだったらそんなに、ココナッツって結構ココナッツオイルって香りありますけれども、ありますよね、だから ね、オリーブご飯って美味しいの知ってます？これ全然話違うんだけどあ、そういえば僕ね、この間オリーブ、だってフランスパンにオリーブつけてるやつが炊くとすごく美味しいでしょ、うん、あれと同じだもんね、ご飯のオリーブオイル、うん、ご飯にね、寿司なんかどうなんだろう、ご飯、寿司ご飯炊くときにね、
あのオリーブオイル入れて、うん、一緒に入れて、それとあの浅漬けのオリーブをボロボロボロって入れるんですよ。このままあの炊飯器のスイッチに入れると、うん、これものすごく美味しい。僕はニューヨークでこの間新年会やって80人分あの料理作ったんだけど、その時に出したらすごい評判で、すごい評判だってさ、パスタとオリーブと合うからさ、いろんなことやってんだね中央無尽のジャーナリストだけど、あれですね、アメリカもこういうこの米飯食っていうのは、うん、結構多いんですか、あの、ね、パンより肥満だからでしょ、やっぱり。いや、いろんなほら文化があるんで、いわゆるご飯も実はおかずなんですよ。あのご飯をサラダにしたり、それから添え物にしたりすると、うん、あのいわゆるマッシュポテトと一緒で、そのメインのところに添えてご飯を出すもんですから、日本みたいに主食っていう概念ないんですよ、ね、ご飯おかずなの、おかずなの、ご飯も全部おかずなの全部おかずなんです。あめ、米の国と書いてアメリカだから主食かと思って米国まあね、そうですね、米国です、うん、そうですね、そうですね。でもいずれにしてもだからそのただだからご飯をたくさん食べ、例えばあとニューヨークでもハーレムあたり行くと、あのハーレムのいわゆるサザンディナーっていうのはあのフライドチキンとご飯わーっと出てきますしね、うん、ご飯はおかずか、おかずなんです、おかずで食べてみるかな、そうそう何何何ご飯を主食におかずを込めて、な何何何どういうことどういうことが考えられるんだろう、ね、いずれにしてもその、まあ、日本の米っていうのはスターチ多いでしょ、はい、ここまで、まあ、いずれにしても半減するにしても、だってご飯一杯、お茶碗一杯240カロリーぐらいですから、でもそれ やる価値はありそうですね。でもや、うん、まあ、まだ誰もでも継続的にやって、僕ね実は去年あれなんですけど、あのずっとご飯抜いてたことがあって少し痩せたんですよね。そのカロリーは今絶対大きいよ問題そうですね、うん、これ飛びつくわ、特にアメリカはそうですよね、肥満大国ですからね、うんうんうん、はい、北丸さんでした。来週はニューヨークにお帰りになるんですね、はい、お帰りになるお帰りなんだお帰りになるんです、気をつけて、はい、ありがとうございます、はい、そして近藤克重さんもどうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。